はい、皆さんこんにちは、泊まりしほです。こんにちは、岸川なつきです。と今日は、どうやって海外に移籍したかというお話をしていきたいと思います。顔やばいよ。まあ、なつきとね、前もう一回話をしたことがあるんですけど、まあ、なつきの方がいろいろ試行錯誤してこっちに来ているので、まずなつきから話を聞いていきたいと思います。あんなに一生懸命喋ったのに。はい、まずフラワレッツレディースにいて、そこからベガルタに移籍するタイミングがあったんだけど、そのレッツから、その時にまずドイツでやりたいと思って、で、まあ、その最後辞めるシーズンの11月ぐらいからどうやって行こうかなっていうのを、まあ、調べたりしてて、でそれで、まあ、なんかその移籍じゃないよ、留学とかそういうエージェントみたいなやってる会社をネットで見つけて、でそこにまずとりあえず資料請求みたいなして、うん、でその後問い合わせみたいなして、うん、日本でやってて、でドイツでプレーしたいんですっていう話をして、じゃあちょっと会いませんかみたいになって、うん、でその会社行って、で話して、でなんかじゃあ映像作れるって言われて、うん、でもその時映像を作るっていうのができない、自分のあれ知識とかでできない、うん、できませんって言って、じゃあもうその1試合丸々でもいいから、なんか自分の良かった映像、試合映像とかあったら貸してって言われて、うん、でそれをその会社の人に渡して、でその人がなんかそのいろいろチームに送って、でなんか1チーム興味を示してくれてるみたいな言ってて、うん、でもそこのチームがなんかその会社と提携してるみたいな感じだったから、それなんかとりあえずそこに提携してるから練習行ける感じなっぽくて、うん、でもなんかそれで練習行こうかなと思ってたんだけど、でも結局なんかその練習日程とかもなかなか決まんなかったし、うん、まあ、日程が決まんないと、まあ、行くあれも分かんないから、うん、どうしようかなと思ってて、で、まあ、海外行きたかったからレッツは辞めますってなって、うん、辞めるってなって、でそこのタイミングでベガルタからオファーが来て、うん、でベガルタの、まあ、教官の人と話をして、でその海外行きたいと思っててまだ迷ってるっていう話をして、うん、まあ、でも全然海外に行きたいっていうのは応援するから、別にベガルタ来てプレーして、でまだ海外に行きたいっていう気持ちがあったら全然行っていいからっていうふうに言ってくれて、でじゃ あ、まあこのタイミングで、なんかそのなかなか話も進まなかったし、海外の方の、まあ、ベガルタからオファーもらったからベガルタに行こうかなと思って、うん、で結局ベガルタに移籍して、それはじゃあもうその頼んだのは断ったと、断って、うん、そのさ、あの一応探してもらってるじゃん、うん、その段階ではさお金はかかるの？その段階ではかかってない。ああ、じゃあ決まったらお金を払いますみたいな。多分その行くって本当になったりとか、だんだん決まってったら多分お金を払うんだと思うけど、その段階ではだその1チームだけだったし、うん、そのチームからまだその日程とかも言われてなかったから、そうで、ベガルタに行って、ベガルタで何年やったっけ？2年か、うん、でベガルタでまあこのままサッカーやろうかなっていうのも思ってたんだけど、ドイツから帰ってきた選手がいて、でその選手からいろいろ話聞いたりとかしてたら、やっぱり行きたいとずっと思ってて、ベガルタも好きだったけど、日本その行きたいと思いながらずっとやってサッカー人生が終わっちゃうなら、まあ挑戦してしようかなと思って、うん、でその最初にお願いした人とは違う人に、う
お願いして。それは自分で探したの？それはそのドイツから帰ってきた選手の紹介で、その人を紹介してもらってそれで今一部の FFC フランクフルトの練習参加行けるっていうアポ取ってもらって、で1月に行って、1月1週目と2週目ぐらいから参加して、1週間って言われてて、でなんかそのフランクフルトはいいとは思ってるけどまだ結論は出せないみたいに言われて、でもその冬の移籍するには1月31日までに登録しないと移籍できないから、そこでなんかフランクフルトがもう次の週からキャンプ行っちゃうからそう言われて、とりあえず待っててみたいな言われて、その時点でそんな感じだから冬本当に欲しいってなったら多分話がどんどん進んでいくと思うけど、そこまでの評価じゃないから、そんな感じなんだろうなと思って、冬の移籍はないと思って、でそのフランクフルトをつなげてくれた人に他のチームも探してくださいって来たんだけど、時期が悪かったのか、その練習来ていいですよっていうチームもなかなか見つからなくて、それで、でも他のチームも練習参加行けないからどうしようかなと思ってて、でトマリス先輩に相談して、でトマの対大の同期の男子部のキャプテンの人がドイツでプレーしてて、で今自分がいるクロッペンブルクのチームマネージャーっていうのかな、の人と連絡が取れるからって取ってくれてでそこで練習参加来れるなら来てって言ってもらえて参加して OK もらったんだけど、そのクロッペンブルクっていうか、そのドイツのブンデスリーガがその時は2部、その時クロッペンブルク2部で、2部が北と南に分かれてて、その次の年から2部が北と南が合体するから、北の上位5チームと南の上位5チームしか残れないっていう風なルールになってたから、クロッペンブルクがその時5位とかで2部なのか地域リーグに落ちちゃうのかっていう微妙なラインにいたから、でもその時自分は冬の移籍はなかったから、移籍できても次のシーズンの夏からだから半年間日本に帰って、その毎週クロッペンブルクの結果を見て、で2部に残れたから契約できるってなって、無事去年の夏にクロッペンブルクと契約してもらいました。素晴らしい、素晴らしいすごい、うちのことも挟んでいけばよかったんですけど、そうだよ、もう完全にさ、もうね、インタビュー、でもなんか状況が違いすぎてお腹空いた、で、はい、もうどうしようかなみたいな、このままサッカーやめるか、日本でやるか